皆さんおはようございます。第10期の町大にご入学誠におめでとうございます。今日朝、顔を洗う時に蛇口をひねったら水が出てきたと思います。トイレに行くとコックをひねると汚物が流れていくと。怪我をした時に、あるいは火事が起こったら119回せば救急車消防車が駆けつけてくれると。まあ、いろんなこと、日常生活で当たり前のことですけれども、そうしたことは大阪狭山市役所の職員が、24時間365日昼夜を明かさず仕事をしているから、私も含め皆さん方も普通の生活が送れるわけであります。まあ、こう言いますと、ちゃんと下水料金も払ってるし水道料金も払ってるし税金も納めてるぞと、おっしゃられると思います。その通りです。その資金で、そうしたことをしているんですけども、ですから市役所の仕事それでいいのか、そんな無駄なことをしなくていいよと、もっと税金あるいは料金を効率よく使ってくださいよというようなことを言ってほしいのです。そのためには大阪狭山市の市役所の仕事、あるいは国や府の仕事の状況をしっかりつかんで、そして言うべきことははっきりもの言うと、まあ、そういうことが市民活動の原点だというふうに思っています。まあ、今日はそんな状況をお話しながら、現在の大阪狭山市の市民共同、市民の活動の実態、行政とのお互いの役割を分担しながら、弱いところを補完し合って、市役所の弱いところ、市民活動の弱いところ、お互いに弱いところを補完し合いながら、大阪狭山市のまちづくりを進めているという状況をお話しさせていただきたいと思います。今大阪狭山市では100円バス走らせています。100円で賄えているのかと言いますと、実は賄えていません。半分ぐらいは赤字であります。まあ、そんなことを、こういう町の報告書っていうのを毎年9月に出しています。ホームページでも近々アップいたします。毎年の状況、これは決算の報告書なんですけども、市民の皆さんにもっと分かりやすくということで、ビフォーアフター、ここの河川の工事をしました。工事前、工事の後っていうふうに、ちょっと写真をこう両方載せながら、これに何千万円使いましたよっていう、分かりやすくしていますし、今バスのお話をしましたけども、バス3コースあります。ニュータウンの方のコースは100円いただいて、実際の費用は138円ですから、もうほとんどトントンに近い状況です。ところが西北回りは100円いただいてますけども、実際は278円、3倍近いお金を実は払ってるんですと、まあ、赤字ということですね。こういうことを出しています。でそしたら西北回り、もう廃止したらどうかという声も実は、私もいただいていまして、空気を運んでるというような嫌味を言われることもありますけども、ですけども利用者がちゃんとおられるわけですから、そうしたこれ年間で、8万人ほど西北回り赤字路線も乗っておられますから、向こうの方には公共交通機関がないんです。バスがないんです。ですからその役割をこういう税金で補填するというのは私は必要なことだということで、まあ、こういうところは市民から声をいただいてもそのまま鵜呑みにして実行するんではなくて、私なり議会の方でいろいろ議論をしながら、判断をするということであります。今日本は人口減少で、特に今回の安倍内閣の改造内閣では、石破さんが、新たな特命大臣になられました。地域を元気にするという担当らしいです。地方を元気にすると、地方は人口減少で大変な状況になっていると。東京一極で他はほとんど人口が減っていると、まあ、そういう状況を打破しないと
大変なことになるということで、特命大臣が設けられました。現状では 1.43、 今年6月に発表された出生率です。 1.43、夫婦2人で 1.43 ですから確実に減っていきます。で、去年、一昨年、これ去年のデータです。もう1年前、一昨年は 1.41 でしたから、0.02、 率では伸びてるんですけども、子どもの数は20万人以上減っていると。子どもの数で赤ちゃんの数ね、出生率は、出生者実数ですね。これはなぜかというと女性の数が減っているからです。率は増えても女性全体の数が減っていますから、子どもの数は増えない、減る一方、これは6年連続で赤ちゃんの数は減ってきています。 2.07 でないと今の人口を維持できないということらしいです。東北大学の子ども人口統計、これはインターネットですぐ分かりますけども、この子ども人口の減り方を時計で出していますけども、西暦3737年、今から1700年後には日本の子どもがいなくなるという、そういうことを表示しています。子どもを産まない、あるいは産めないという、そういう状況を、改善しなければならないんですけども、やはりこれは、それぞれ個人の意思の持つところですから、そこが肝心なんですけども、女性が大学に進学する率というのはもうすでに5割近くありますから、過去のようなわけにいかんわけですね。大学出ますともう22歳ですから、早くてもそこからしばらく働いて、結婚というとある程度の年齢になってしまって、晩婚化、あるいは高齢出産というのも、これは仕方ないことです。ですけども、女性に聞きますと、理想の子どもの数は 2.5 人と、これ平均しますから 2.5 人ぐらいっていうふうに、理想の子どもの数は2人を超えてますので、ですからそういう理想を実現するために、産みやすい、あるいは育てやすい環境づくりを行政の方で、あるいは地域で、あるいは会社でお手伝いできないか、そういった環境整備を作っていくというのが非常に大切なことだということなんです。それで今、もう少し後でまた、そのことは申し上げますけれども、もう一つ大きな問題は、子どもが減っているということと合わせて核家族が進んでいます。これも、3世代の家族で、人口が減っている、子どもが減っているというのはなんとかまだ持つんですけれども、核家族が進みながら子どもが減っていると、近所でもたくさんこんな問題が起こっていると思いますけれども、お母さんが働きにくく、お父さんが働きにくく、子どもの面倒を見る人がいない、あるいはおじいちゃんおばあちゃんが介護が必要となってくるけども、お世話する人がいないと、家族の中では助け合えないと、自助、共助、公助というのがあります。自助は自分たちで何とかすると、で共助というのは地域で一緒に何かしようと、公助というのは役所の助けを求めて何かをするということですけど、その自助の役割といいますか、能力がかなり低下している、自分たちの家族では解決できない状況です。大阪狭山市でも2人世帯あるいは1人世帯合わせたら 55% ですね。ですから半分以上が1人世帯あるいは2人世帯、3人世帯と合わせますと 75% ということで、少し前まで標準4人世帯と言ってましたけども、もう標準ではありません。標準はもう3人世帯以下ということで、あるいは2人世帯かも分かりませんね。もう 55% ですから、ですからそういう核家族がどんどん進んでいるということで、ここも地域あるいは役所の出番が多くなっているということであります。それから超高齢化、団塊の世代65歳になりました。今年2024年問題と言われてますように、団塊の世代の人が75歳になると、これから10年先ですね、介護を必要とするような人が増えてくるんではないか。その時にかなりの費用がいるので、
今の社会保障制度、特に医療、介護、年金、高齢者に対する社会保障経費を見直そうというのが、今消費税の増税と同じように社会保障一体改革ということで、国の方では改革案が出されています。もうすでに決まったことですけども、年金の問題は今年6月に発表されました厚生年金、向こう30年間、30年後には今の厚生年金は2割削減されると。今の経済状況でいきますと、景気がまだ良くなれば改善されるんですけども、国民年金は3割削減されると。これは保険料をもう4年後には引き上げないという決定がされてますから、保険料引き上げないと原資がなくなってきて、国民年金は3割削減、厚生年金は2割削減ということが、年金財政検証の中ですでに発表されています。まあ、いろんなところで見直しが図られると。これは税金も保険料もそうですけれども、生涯納めるそういう税金保険料と、生涯受ける医療や年金やら介護や、それをおしなべて計算しますと、まあ、我々60を超えた人は生涯プラス4000万と言われてるんですよ。かけるお金ともらう、あるいは給付を受けるところが、これから生まれる子どもたちはマイナス8000万以上と言われてるんですね。ですから我々が今いろんな社会保障を受けている、これはこれから生まれる子や孫に付けを回しているというふうに言われています。ボストン大学のある教授は、日本の今の社会保障の状況は世界最悪の財政的児童虐待というふうに日本の声の中でおっしゃっておられました。財政的な児童虐待だと、まあ、こういうことも含めて、見直そうということであります。ですから人口の減少、それから少子化が進んでいる、おまけに核家族、超高齢社会にも突入したと、そして、まあ、経済はまだ低迷ですね。株価が昨日で1万5500円でしたか、まあ、バブルは3万7000円、これは別ですけれども、経済もまだまだ元のようにはなっていませんし、まあ、税収もこれぐらいかな。大阪狭山市の税収もピーク時から比べますと、ピーク時80億円超えてましたけども、去年で73億円ですから、10億円ぐらい税収も減ってきているという状況ですね。そうしたことをいろいろ考えますと、これから役所の仕事も一から見直さないと、これまでのようなわけにはいかない。市民と一緒にこの街づくりを進めていこうというふうになるわけです。大阪狭山市はそういった意味では他の市町村と比べて恵まれているところがたくさんあります。まず面積が狭いです。 11.86、小さな面積に5万7700ですから。そして、まあよその市でよくあることが、旧村と新住民とこういうそこにわだかまりがあるというようなことをよく聞きますけど、大阪狭山市はそれは全然ないですね。一緒になっていろんな活動をしていただいていると、市町村合併で高山市というところ、岐阜県の高山市、あそこが合併したんですけど、面積が2177、大阪狭山市約12ですよ、2177、大阪府が1595なんです。大阪府全体よりも大きな市が高山市、人口9万人しかいないんですよ。大阪、昨日メールあったように880万訓練ありましたよね、880万ですから、高山市の市っていうのは大変なところで、市役所へ行く、まあ、文書もありますけども、必要な場合は市役所に行くのには、場合によっては一泊で行かなきゃいかんと、端っこの方の村の人たちは大変なことになっていて、まあ、大雨の被害もこの前ありましたけども、そうした災害の時はそれぞれの村役場、町役場に災害本部があったのが、今は人も少ないですし、高山市役所本庁しか本部が設置できないということで、少し問題にされていました。それから大阪狭山市、大きな山も大きな川もないということで、その辺も、安心ですし、海抜は50メートル以上あります。津波の心配もないと、
ただ広島のような集中豪雨ですね、そこもああいう被害がありましたけども、あれだけ集中的に雨が降られると、広島でなくても大きな被害になります。このことだけは、まあ、大阪狭山市も十分注意しなければいけないと思っています。まあ、これも、2週間ほど前ですか、土日やりましたように広報車で回ったりスピーカーで放送しましたけども、ほとんど聞こえてないですよね。ですから自分でテレビやラジオあるいはメールで状況をつかんだら、どう行動を取るかっていうのを自ら考えていただかないと、お一人お一人に呼びかけることはできません。一応スピーカーで流したりするんですけども、聞こえなかったり、うっかりしてたり外出してたりということありますから、警報とか出たらすぐ自分でどうするか家族の中で必ず話し合っていただきたいと思っています。そういうことで大阪狭山市は市民共同あるいは市民がまとまりやすいという、そういうコンパクトの町ですので、この利点を生かしてこれまでにもいろいろな活動をしてきました。市民活動、主なものだけですけども申し上げますと、例えばここですね、市民活動支援センター、ここは実は大阪府立の保健所の建物でした。もう10年近くなりますか、7、8年ですかね、前に府立の保健所の文書でしたけども、これを潰すという話がありまして、この敷地は大阪狭山市の土地で、建物だけは府立風でした。それで、大阪狭山市いらないかということでしたので、私はもうかねてからこういう支援センターが欲しかったので、いただきますと、で無償でという話を副知事と話し進めましていただきました。ですけども、しばらくすると国の方から、厚生労働省からですね、ここは厚生労働省の補助金を出して建てた保健所ですと、厚生労働省以外のものに、市民活動支援センターは厚生労働省関係ないですから、厚生労働省以外の建物、用途に使うんであれば、残っているその耐用年数何十年か決まってるんですね、その年数分の補助金を返しなさいというふうに大阪府の方が言ってきたんです、府立ですから。で、副知事は、申し訳ないけど、この800万か何ぼでした、1000万もいってなかったんですけども、返してくれへんかと、C 型で変えて、欲しいんやという話でしたけども、それは、お断りして、なんとか府が肩代わりしたのかどうしたのか、返さなかったんですけども、そういう縦割りがあるんですよね、国は。幼稚園の問題も大阪狭山市から全国的に、有名になりましたけども、これは北幼稚園、今はルミニ保育園に変わってますけども、この幼稚園が今大阪狭山市10園ありました、私引き継いだ時に、今は5つに減らしまして、その中の1つを保育所に変えると、保育所はどんどん需要がありますから、それで手続きをしたら文部科学省です、幼稚園は、補助金の残忍期間あの時は2700万ぐらいでした、かなりありました、残ってるから返せと。いや、子どもたちのための保育所に帰るんですって言ったら、あかん、保育所は厚生労働省の管轄やからだよ、ね、大阪狭山市のどちらも大事な子どもたちのための施設ですけども、国の縦割りでこれは返さざるを得んかったんです。いろんなところに交渉行きました、時期、そして大臣、特命大臣ですねのところまで行ったりいろいろしましたけども、地方文献の改革委員会というのがありまして、その当時丹羽宇一郎さんが会長でした。そこにも直訴に行って、当時、猪瀬さんが委員でして、東京であんなことになりましたけども、猪瀬さんが取り上げていただいて、テレビでも大阪狭山市でこんなことになっていると、縦割りおかしいというようなことを訴えていただいたりもしたんですけども、その後、2年後か3年後に、制度が変わって、うちはもう返したんですけども、その後の山本幼稚園、去年から12月に保育所に切り替えましたけども、この時はもう補助金返らなくてもよかったです、制度が変わりましたから。そういうこともしながら、ここの支援センターも運営は全部市民の方にお願いをしております。それから、安全安心リーダー、安全安心スクールというのをしまして、そこで、リーダー養成をしています。地域の自主防災組織、
ここで活動していただく、あるいは市が主催する催しなどにもお手伝いしていただいたり、普通救命講習、中学校、大阪狭山市の中学生全員が卒業生の時に普通救命講習受講の修了証書もお渡しをしています。こういう講習会の時にもこの安全安心リーダーの方々にお手伝いをいただいています。中学校で普通救命の講習を受けるっていうのもこれまだ4年ほど前から始めたことなんですけども、日中も高校生になると市外から出て行ってしまうと、大学生もそうですし、残っている若い人たち、中学生は大阪狭山市内にいますから、彼らに止血と血を止める方法とか心臓マッサージとか AED の使用の方法とか学んでいただいて、いざという時に助けてもらおうと、そういうことで進めまして、ほとんどの中学生は受けています。今だいたい500人ぐらい毎年卒業生ありますけど、1500名の人がもうすでに受けているということであります。自主防災組織こそ地域の人の力です。いざという時に自分たちで助けないと、神戸市の場合ですね、阪神淡路大震災、都市部の災害です。東北よりも我々は阪神淡路大震災の方が参考になると思っているんですけども、神戸市役所で災害発生した時に駆けつけた職員は2割だったらしいです。翌日になっても3割、大阪狭山市は413人ですね、職員数2割で80人で皆さん方全てを助けるというのはもう到底無理ですし、この中には消防署員も入っています。消防車が出動できるのかどうか、道路がどうなんか、あるいは台数の限界もありますから、普通考えると119を連絡していただいても、大震災、大きな災害発生時には救急車も消防車も行きません。そういうことを前提に地域で何をするのか、自分はどんな役割を果たすのかということを考えてもらうのが自主防災組織なんです。72時間の間に生命を守らないと助からないと言われていますから、その期間どういう活動をするのか、今年から資機材の貸し無償の貸し付け対応もします。ジャッキとかですね、家屋の下敷きになって亡くなったり、あるいは火災で亡くなったりっていう人が神戸市内の場合は大半でした。ですから家屋の下敷きになっている人を助けるためのジャッキとかですね、消火の方法とか、そういう消火器とか、地域の中でしっかりとそういう機材を備えていただくということが命を守る取り組みの一番大きなことですから、そういったことを自主防災組織でやっていただいています。子ども見守り隊も今たくさん全校区で朝夕町子どもに立っていただいています。まちづくり大学、この大学も市民の皆さん方が実施していただいています。熟年大学という高齢者の障害学習も市民の方々が自分たちで講座を考えて、それにふさわしい先生の依頼も全て市民の方がなさっていただいています。今後駅前に交番もどきがあります。赤いランプがついていると、そのランプ、他の交番と違うのは大阪狭山市のマークがついています。交番所を作ってほしい、駅前に交番所がないのは辛いということで、府県本部へ何回も要望に来ましたけども、今も続けてますけども認めてもらえません。大阪狭山市のこの人口の中でこんだけ交番あるのは贅沢やと、もっともっとよその市町村はないやということを言われてですね、駅前ですけどもない、そしたら交番もどきを作ろうということで、あれ大阪狭山市が作りました。中は地域の方とか、あるいは今松下も欲しいですけども、ずっとお正月以外夜10時までそこに詰めていただいています。そういう防犯グループの方が駅前の治安を守っていただいていると、これは知事からも表彰を受けておられます。それから地域防犯ステーションもそうです。小学校の中に、地域防犯ステーション設けました。池田で教育大学附属小学校
湯田町事件がありまして、あれで、まあ、あちこち防犯設備を整えたりしています。小学校、まあ、部屋を高くして、あちこち鍵をかけて、これはそういうことたやすいことですけども、檻の中にいるような教育環境でいいのかということにちょっと疑問を感じまして、私は警察署に泥棒は入らないと、だからそこに地域の防犯の役員さんたちがいつも出入りするようなそういう場所を設けると犯罪者は入りにくくなるんだろうということで、各小学校に地域防犯ステーションを設けていただいて、これこそ地域の方々が運営をしていただいております。まあ、この大阪狭山市から発して、その記事がたまたま当時の府県本部長新聞記事をご覧になったらしいです。そしてこれはいいと、大阪府内全部進めなさいということで、今もう大阪市もかなりの数の防犯ステーションが誕生しているというふうに聞いています。一休みベンチって見たことありますか？バス停に茶色いベンチがあります。あれも市民の方々のご寄付で、設置しています。結構高くてですね、当時は7万円ぐらい、今はもう10万円ぐらいになってしまいましたけども、腐りません。特殊な材料ですから、まあ、あれは市民の方々がから苦情が直接ありまして、ニュータウンのベンチ、プラスチックのベンチにですね、年金でローンって書いてあると、背もたれに大きく、市長、年金担保にローン受けていいんですか、法律違反じゃないんですかと、市のバス停のところに、ああいう違法の広告を出しているのはおかしいですよという苦情を受けまして、おっしゃる通りですと、担当の方にベンチ撤去しなさいと言いました。ベンチを撤去すると、あれ活用している人たくさんいるんですよと、撤去はできませんということで、それならば寄付を募って常務田ベンチに変えようということで募りました。もう100基以上、今ほとんどああいう違法行為とかですね、変な広告のベンチはなくなって一休みベンチに統一されました。寄付している人のプレートが小さくありますけども、大阪狭山市のベンチはそういったベンチに皆様変わりをしています。狭山家博物館、これも市民共同です。橋本知事の時ですね、改革行革で狭山家博物館もう閉館って書かれました。新聞でも出てましたけども、職員に府の職員に聞きますと、ちゃんと、会館を閉めるリストに、はっきり書いていました。まあ、直筆としまして、橋本氏、これは、まあ、日本最古の大事なものだと、いうふうにお話していたんですけども、橋本知事も現場を調査して、まあ、分かっていると、あれだけ、無駄なことはないというふうに、おっしゃってました。ちょっと価値観が違うんですけども、それならば市の資料館がありますと、それをその中に入れて、当時市で3000万ほど年間使ってました、その予算を府に渡します。人も2、3人張り付いてましたから、その市の職員もそこに張り付けますと、共同でやりましょう。大阪狭山市は市民活動活発な町ですと、府と市の共同だけじゃなくて市民も入っていただく3社3つの共同にしましょうという提案をして、まあ、その時はマスコミもみんなテレビも置いてある、おられるところで、知事と直接お話しましたので、知事はちょっと横の事務の担当の人に尋ねながら、もう即答でした、やりましょうと。全国でも初めての三者共同の博物館が誕生しました。今も市民の方々が活発に、いろんな意見を出したり、あるいは実際に動いて三者で運営しています。それから大阪狭山市まちづくり円卓会議事業、これは全国でもまた稀な事例でして、予算の編成権をお渡しして、自分たちの地域中学校区でまちづくり円卓会議を設置しまして、中学校区の中での諸課題を自分たちで解決する方法を考えていただく、あるいは素晴らしい地域づくりにその500万円を使っていただくためのアイデアをいただく、そういう事業をしています。予算を作って自分たちで実行すると、
条件はハードはダメですよと、防犯灯やら防犯カメラ、あるいはここの水を蓋するとか、そういったものに使ってはダメです。ソフト事業、ハード面は市の方でやりますし、そこの中学校だけ特別に防犯灯を多くするということはできません。やはり市内全域にて危険な箇所から市が市内全体を平等に扱いますから、そういったものは市の方で直接やりますということで、ソフト事業を中心に今実施していただいていまして、非常に活発に活動をしていただいています。まあ、その他にもたくさん市民活動はございます。ここの町大を卒業して町研という町づくり研究会、ここの町研の中でもいろんな活動をしていただいて、今も市の方のゴミ減量の対策に携わっていただいたり、あるいは火災警報器も、これも町県の方々が市内に普及する活動を実際にしていただきましたし、スーパーコロミア大江、あるいは本田学園とに直訴していただいて、市民の方が大きな災害が起こった時に、ここの本田学園の寮の施設、食堂とかお風呂とかありますから、貸してよ、本田のバイクとか車市へ貸してと、そういうことを交渉に行ったり、コロミアとか大平根御殿には、災害が起こったらここの商品、日常生活で使うようなトイレットペーパーとかですね、食料品とか、これは裏台で市の方に渡してよと、直接この町系のグループが交渉に行っていただいて、市と大平と、あるいは本田学園と協定を結ぶことができました。まあ、そういった活動、あるいは子どもたちに英語を教えるという活動、町系の中で、教育熱心な方々がおられまして、そのグループが今は英語の教師を集めてですね、 NPO を作って、大阪狭山市の小学生の子どもたちに英語を教える、これも町県の方々です。あるいは市のホームページ見にくいぞと、広報活動もっと改めたどうかというのも町県からいただいて、まあ今年年内にはホームページもリニューアルする予定であります。まあ、いろんな町づくりの活動をしておられる方にお話を聞いていますと、この活動をしていろんな知り合いができたと、これはもう財産であると、特に会社に勤めでお勤めされてて、定年退職になって地域にいるようになったと、一日中テレビ見てたけども、それを何年間か続いてて、この町大のチラシを見てきて、それから、あ、こういうことかと、それから町県で活動をして、今は円卓会議で活躍されている方ですけれども、もう200人を超える知り合いができた、これはもう私の宝ですというふうにおっしゃっていました。いろんな人と、新しい人を特にお話していくと、脳の活性化につながるらしいですね。アルツハイマー型の予防に一番いいらしいです。ですから、まあ、高齢者の方は自分の脳トレのにもかなりの効果ありますから、こういう活動に積極的に参加をしていただきたいというふうに思っています。ちょっと時間が過ぎておりますけれども、まあ、幸せに暮らすっていうのが、まあ、究極っていうか、我々の役所もそうですし、市民の皆さん方、活動されている方々の最終的な目的であります。まあ、経済成長、まあ、今アベノミクスと言われてますけれども、この経済成長もその先には国民の人々の幸せを求めていることだと思います。ただ、バブル時期って言いますか、まあ、我々が元気の時ですけども、一生懸命仕事しすぎて家庭をほったらかしにしてた、ここの部分は反省しないと、今の若いお母さんお父さんがちょっと子育てに、向かないぞと思うようなところが節々感じます。これは我々が育てた子供がその親ですから、我々の責任があるわけで、家ほったらかしにして仕事だけをしていたというところは、これからの経済成長を求めるのはいいですけども、その家庭を大事にするということは忘れてはならないなというふうに思っています。まあ、人間はですね、まあ、人類はといいますか、今までここまで発展してきたっていうのは、この共生という意識があるかららしいです。もう数えきれないぐらいの生物が絶滅をしてるんですね、地球上から。ですけども、人類っていうのは助け合うということで喜びを感じるという脳の作用があるらしいです。共生意識って言います。共に生きる意識、この共生意識で自分自身が快感を覚えるらしいですね。脳内快感
感物質ってドーパミンです。こういうのが人が幸せになるのを見た自分も幸せを感じるという、テレビでも映画でもそうですよね。それが人間の脳の中で作用しますから、ですから喜びを、人の喜びを自分の喜びに感じる、そして幸せになるという、まあ、そういうことですので、人類はここまで、まあ、生き延びたって発展してきたということであります。我々も、お互いに地域の中で活動しながら人のために何かをなすということで、自分が達成感を、あるいは幸せ感を感じるという、まあ、お互いに、そういうふうにプラスになるわけですから、いろんな活動をこれからもしていただきたい。そして脳の刺激っていうのは、またこれ人間にとっていいことらしいです。何かの、まあ、平穏無事な人生っていうより、何か困難なことに打ち当たった時に脳に刺激が与えられて、これがまたいいらしいですね。そしてその後幸福感、達成感が大きくなるということですから、まあ、いろんなことに皆さん方チャレンジをしていただいて、その幸福感、達成感を味わっていただきたいというふうに思っています。第10期という大きな節目のまちづくり大学にご入学いただいた皆さん方です。12月13日終了式にはめでたくこの場で終了証書を私からお渡しできるようにしっかりとお勉強していただきますことをお願い申し上げまして、ご挨拶とさせていただきます。ご清聴どうもありがとうございました。皆さん、おはようございます。